皆さんおはようございます。長官原田の時間です。組織と人を育てる人材組織育成のコツの連部作クレードでした。4番目になります。帰属なじませる、賞賛エネルギー高まる、機能は教育で丸×でフィードバックでピシッとますますエンジン点火する。そこまでいったら次は何か、次は強化。強化ってわかる？強くする。強化で鍛えに鍛えるが今日のクレードでした。4番目、組織人材育成のクレード4番目、強化で鍛えに鍛える。元気アップでいってらっしゃい。強化って、いい言葉やね。僕大好きなんですね。強化部ってあってね、中学校の陸上の、大阪市140校のお世話したの、強化部って。強化部って何？大阪市の陸上の子どもたちを強く競技力向上のための、お手伝いするチーム団体が強化部で、それのリーダーでした。だから大阪市140校中学校の大阪市の強化部のリーダーで、大阪府500校の強化部のリーダーで、大阪の監督とかやってた。それから大阪陸競といって陸上競技の大人も子どもも全部入れる。だから有名な朝原さんとか、今はリレーの多田君とか、昔は北田さんなんてね、すごい日本連続優勝何十回とかいう、そういう人たちもお世話してた。もう常にそうやねん、大阪市強化部、大阪府強化部、大阪陸教強化部。だからずっと強化部というところで、人を陸上競技を通じて教育して結果を出させて日本一オリンピック行かせるということの、世界に身を置いてた、ね、だから連部作4つ目で、今日は帰属、馴染む、称賛、褒める、教育で丸×フィードバックの次は強化部。強化何？これはたくさん練習試合させんね。本番さながらの練習試合、スポーツで言うたら、わかる？それをたくさんやることによってね、こうぶつけてね、試行錯誤でね、人と具体的にやらせてね、仕事を勉強スポーツやってね、練習試合ってことだけど、ね、それをねやることによってね、どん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 失敗したり成功したりしてね、試行錯誤するっていう、それをね強化の段階というふうにね呼んでます。クレドの32番に育てに育てるがありました。それから67番、失敗の5原則、向き合わない、後回し、人のせい、忘れたい、繰り返すってあったじゃないですか。まあ、このあたりのクレドも参考に考えると、人の成長の4番目はもうある程度言ってんので、やってみなはれっていうね、サントリーのサジさん、やってみなはれやって、あれと一緒やね。それでね、どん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 ね、こう挑戦的にさせるといいと思います。そうすると人は多くの経験の中から成長する、磨かれるということになります。いかがでしょうか。4番目ね、強化ということですので、一度今日は意図的にチャレンジする皆さんであってほしいなと思います。失敗してもいいんです、試行錯誤ですから。4日目ですから、強化、多くのものに挑戦をしてですね、磨かれてみてください。今日のクレード、それでいきましょう。強化で鍛えに鍛えるでした。元気アップでいってらっしゃい。拍手お願いします。よーおっ。教育段階の組織、強化の段階に組織成長してんなって分かるわけ。分かります？これがね、組織と人をね、丁寧にきっちりと育てる時のね、コツなんです。皆さんこれが分かると、皆さん人材教育、組織育成のね達人にワープできると思います。